Hello，大家好，我係 Lafina，今日又翻嚟睇《鐵血孤兒》嘅 side story 啦。咁啊，今日咧喺呢個燉湯派對，我相信咧亦都係我哋好少可以見到鐵華團好溫馨嘅一個古仔啦。咁所以大家一齊好好 enjoy 啦。咁啊，一開波我哋就可以見到阿三日月去幫阿朵娜咧去喺個廚房度煮嘢食啦，而呢一度咧我哋仲見到三日月咧係已經綁咗隻右手啦，咁所以咧應該係真係打完第一季艾恩嗰一鑊之後發生嘅事啦。咁啊，應該係三日月想幫手啦，阿朵娜就同佢講話，仲有薯仔未刨皮啦。哦，未入嚟啊！原來我哋睇幅圖俾佢劇透咗係嘛？三日月嚟咗啦。さくらちゃんといろいろ話してる。じゃあまだ時間あるね。我而家阿朵娜就好趕，然後咁啱三日月就嚟咗啦。やっぱり昨日のうちに用意しておけばよかったな。唔知咪煮咖喱？野菜は取りたての方が美味しいよねってファームで結構時間取られちゃったから。燉湯喎，燉湯點會去咖喱？想講話。哦，即係阿朵娜呢一度係喺農場度收成咗啲好靚嘅蔬菜嚟整嘢食俾大家食啦。アドラ。俺、次は何をすればいい？三日月は休んでね。お腹空いたよね。ごめん。なんか手伝うよ。そのために俺呼んだんでしょ。三日月幫手呢啲真係好少可。佢哋兩個嘅溫馨場面啊，即係如果三日月佢冇死喺屋企，應該就係咁樣幫阿朵娜啦。但係冇啦，打埋之後，如果佢真係冇死都做唔到啲咩，之後係瞓低攤咗啊嘛，半攤。違うよ。桜ファームに孤児院を作る打ち合わせでクーデリアさん来るって言うから。哦，原來古迪利亞係講緊一單起孤兒院嘅會議，咁所以咧，阿朵娜都希望咧盡心盡力整嗰餐好嘢俾佢嘅，因為古迪利亞做呢單嘢就會好多，應該係火星嘅孤兒有好多人都有佢哋嘅歸屬啦。久々に一緒に食事どうかなって。三日月と3人でおしゃべりしたら楽しいと思って。所以阿朵娜就想準備嘢食啦。アドラ忙しそうだし、この芋を切ればいいの？でも大丈夫？係咯，你切唔切到？點切啊？芋切るぐらいなら一隻手切。できるんじゃないかな。啊，切到啊！飛んだ？ごめん。我應該切開嗰下撞到阿朵娜啫。ああ、また。ごめん。やっぱり手で押さえないとダメか。係咯，因為佢撳唔到啊，一隻手一切就彈開咁樣應該。そうだ、足だよ。用腳。本当にいいよ。なんか怪我しそうで危ないし。バルバトスだったらうまく切れるんだけどな。バルバトス切啊，應該會爛晒係。點切啊？そうだ。じゃあこっち頼んでもいい？パンにこのペーストを塗って巻いていくの。醬料層。了解。搽麵包啊！古爹利亞都喺度啊！アトラさん、三日月。啊，嚟到啦！久しぶりです。あれ、クーデリアさん。終於成家人齊齊整整。話し合いもう終わったんですか？ええ。あとは細かい事務的な手続きばかりですから、ククビートさんに任せてきました。お二人が寄宿舎の方にいらっしゃるとさくらさんからお聞きしたので。お料理ですか？英奶奶冇記錯，唔係應該係 biscuits 同個簡嘛？単ですけど、一緒にお昼ご飯どうかなって。本当はクーデリアさんが來るまでに完成阿朵娜唔好意してる予思啦定だったん因為諗ですけど。住等佢過嚟已經係食啦。三日月も？ああ、うん。なら私もお手伝いします。見到佢哋兩個一齊整，佢又想幫手啦。クーデリアはお客さんだから。そんな、三日月こそ右手が使えないのに。手伝わせてください。じゃあ芋とか切って
俺そっちできないから。字幕嘅呢一幕，梗係如果你係中意 Mikazuki，想佢有個好結局咧，會係希望佢最尾古仔唔再參與戰爭之後嘅生活片段係咁樣咯。わかりました。これですね。すみません。切ったやつどんどんお鍋に入れちゃってくだ但唔さい。使咩咩紅蘿蔔薯仔加蔬菜燉嗰啲湯啊嘛。 3人で作るのも楽しいですね。係啊，難得溫馨。ええ、クーデリアの芋相変わらずでっかいね。そうですか。ごめんなさい、切り直します。お鍋から一度揚げて。大丈夫ですよ。大きい方が美味しそうだし。ね、ミカツキ。阿杜亞真係勁好人。うん。まあでっかい方がいいから。そうですか。ダメですね。普段まるで料理なんかしないから。そんなこと。クーデリアさんはすっごく大事な仕事たくさんしてるんですから。これでも地球へ向かっていた頃はこっそり練習したりもした佢有んですよ。偷練煮嘢食嘅喎。へえ、そうだったんですか。ええ、ふみたんに包丁の使い方を教えてもらって。嗯，そうですか。高面談ふみたんさんに。冇啦，應該死なか咗なかうま啦。くできなくて呢一個時間已經係。困らせてばかりでしたけど。而家要自己堅強去これでよし學咯。と。あとは煮込めば出来上がり。サンドイッチはこんなに作ってくれたの？塗って巻くだけだし簡単だから。依家自己整咗好多三文治。スープができたら完成だね。お鍋の火ちょっと大きいかな。弱くすればいいの？ダメ、三日月。何？ごめんなさい。ブレスレットにコンロの火が燃え移りそうだったから。アトラさんにもらった大事なものでしょ。ああ、うん。唉，即刻，哇！呢度即刻諗翻起 Mikazuki 臨死嗰陣，整即係臨死嗰陣啲血整到呢個手環啦或者手鏈嘅時候就，唉，又要整污糟咗，俾阿朵亞鬧。好仆街呢個位，呢一句嘢有少少惡意攻擊。不思議ですね。同じものをお揃いで持つ。それだけでなんだか心がつながったみたいな。以前お揃いのペンダントを送ったんです。ふみたんに。たまたまマーケットで見かけて一緒につけたら楽しいような気がして。點解我記得呢度好似真係睇過喎？呢一度好似有啲印象喎。ふみたんとの距離が少し縮まったみたいで嬉しかった。呢段好緊要喎，呢段説話記得好似聽過。私は今でも彼女に甘えているのかもしれません。立ち上げた会社に彼女の名前アドモス商会と名哦，付け呢度係原本去睇過嘅嘢嚟㗎，不過我真係唔係好記得。不過佢一咁講，我只係記翻起。勇気をもらえる気がしているのかも。ただの願望かもしれませんが。そんなことないと思います。ふみたんさんだって喜んでますよ、きっと。よくわかんないけど、アトラにもらったこれはなんかあったかい感じがする。三日月がそう感じるのならそれが真実なのだと思います。あれ、火が消えちゃいそう。三日月ごめん、ちょっとだけ火大きくしてくれる？わかった。あ、何？燒到啊！なんかスープに落ちた。この辺にあった瓶みたいなやつにまとめて。早く取り出さないと。落ち着いて。ごめん、食えなくなっちゃった。大丈夫。なんとか味をごまか整えれば。唉，好溫馨啊！これを食っていいのか？うん、
おお、野菜スープか。けどなんで俺たち。佢哋試咩啊？訓練お疲れ様と思って。重鹽啊，係啊，訓練完之後食翻啲要食翻啲重鹽分嘅嘢啊嘛。食おうぜ、アキロ。あ。好鹹啊！食どう晒。うめえ。本当？ああ、うまい。変な味しない？しねえよ。体が変になったりもない？落咗毒咩，大佬？いや別に。よかっじゃあさくらちゃんたちにあげても大丈夫だね。試毒嘅。た。でもお年寄りにはどうかな。刺激が強すぎるかも。私一応常備薬を持っていますので、解毒作用のある薬もいくつか。大丈夫？死んじゃわない？おい、何を飛ばす。開始覺得中伏係嘛？そろそろ打ち合わせも終わる頃でしょうから、私声をかけてきますね。勁無奈啊！超人俾咗啲咩我哋食啊？おい、三日月。咦，係咪動畫啊？哇！有啲 rap 喎，呢個蔬菜湯嚟㗎。おい、取りすぎだろ。うるせえな、別にいいだろ。仲良くしなさい。いっぱいあるんだから喧嘩しないでね。阿杜變咗大姐姐呢一個位。ほら、いっぱい食えよ。もしも時は一連卓上ってやつだ。終於俾人落咗嘢。いい筋肉はいい飯か肌肉隊。食える時は食えるだけ食うんだ。そしてトレーニング、そして飯。バランス、すべてはバランスが大事なんだ。もう三日月、もっと落ち着いて。クーデリア、そっちちょうだい。あ、はい。ありがとう。ああ、三日月、もう少し落ち着いて食べないとまた。大丈夫。うまい。いつか3人で暮らすようになったら毎日こんな感じなのかな。呢個好似有睇過。嗯。クーデリアさんってどんな色が好きですか？色ですか？どうして？いえ、なんとなく。そうですね。白でしょうか？白。慢咗三日月又話。絶対似合う。はい？いえ、なんでもないです。私おかわり持ってくるね。アトラさん？アトラ、俺芋の入ったやつ。應徵緊啦。啊，咁就完咗，十分之溫馨啊！但係印象中好似有睇過，但係咪冇咁 detail 咧？不過佢前面講 Fumita 嗰 part 我有印象啦，嗰個名，因為 Fumita 令佢成長，跟住佢嗰個公司名。後邊呢一度係咪三個人可以再一齊咁樣？呢個畫面好似都係出過，但係再睇翻都真係鐵血最後嘅溫馨，佢哋三個嘅溫馨咯，所以都真係有少少心噏，希望可以喂俾多少少好嘢佢哋啊！呢個真係作為一個鐵血粉嘅最希望嘅嘢。咁啊，今日呢條片咧到呢度啦，我哋下次 Style Story 就係加爾豪國啦。咁第一條咧應該就係胡鬚佬，即係我最憎嗰個茱莉亞嗰度。咁啊講應該係關於佢哋對士兵嘅睇法啦。咁呢個會係我哋多啲知道佢哋嘅睇法嘅事啦。咁我哋下條片再見，好快咁就同大家講 Side Story， 同埋嚟緊咧會有兩條大片啊，一條大片就係會講翻鐵血嘅爭議當中係會請嘉賓嚟一齊傾嘅。咁啊拍咗噶啦，亦都係剪緊，咁啊片長50分鐘剪完。
咁啊已經係上緊呢個字幕地獄，咁啊希望可以帶到更加好俾大家。如果有需要 cut 開就再 cut 啦。咁啊，希望大家都會中意聽啦。我亦都希望可以喺英國可以同更加多喺香港嘅 creator 可以有唔同嘅合作。咁啊，希望可以做得更加好。咁啊，多謝大家支持，會更加多片俾大家睇㗎啦。另外第二條片呢，就係我啊想再做鐵血堆機嘅機詞啦。咁啊，鐵血全機體2026年 version 啊2025啫，2025年 version 要有啦。咁啊，準備俾大家啦。咁唔講咁多啦。出片拍片，下條片見，拜拜。